はい、皆さんこんにちは。はい、ということでこの荻の日常2万人目指しておりますので、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ということで、先ほどびっくりする情報が入ってきました。なんとあの V6 岡田准一さんがですね、なんと柔術の黒帯になったということで、素晴らしいですね。いや、岡田さんといえば格闘フリークというか、シュートも習っていたり、柔術も習っていたり、前回は、私も動画で上げたんですけども、ワールドマスターですか、柔術の選手権に、出たりしてですね、本格的に格闘技をやっているということで、茶帯だったんですか、それがいよいよ、黒帯に昇格したということで、いやー、これは、あの岡田准一さんですから、元 V6 の、格闘技がこれでね、少しでも知名度がまた上がっていけばですね、柔術もまた盛り上がるでしょうし、とても素晴らしいニュースだなと思いました。この動画を見てる方でもですね、柔術とても楽しいです。私も柔術を、うちの道場は柔術が盛んなので、若手の頃はよくやっていました。最近あまりやれていないんですけど、またやりたいなと。引退したらね、柔術黒帯目指して頑張りたいなと思ったりもしてますし、柔術、怪我も少なく、打撃もないですから、とてもいい競技ですので、もし興味がある方はですね、寝技しっかり覚えれますし、とても楽しい競技。高田信彦さんもね、やってますよね。なのでですね、柔術おすすめですので、ぜひやってみてほしいなと思います。岡田准一さん素晴らしかったなと、素晴らしいニュースだなと思いました。はい、では皆様、ご視聴ありがとうございました。